どうも皆さんこんにちは、カチューキャンです。皆さん新年明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いします。昆虫兄弟をまだチャンネル登録していない人はチャンネル登録よろしくお願いします。じゃあそれでは今日の企画、はい、継承します。大山の読みが強すぎるんですね。やばい、お父ちゃん引きが強すぎるってやつが来た。せーの、じゃあ、はい、強い。最後は決まってる。で、決勝一撃はい、ということで、意外の、意外の結果で、検証結果は、どうも皆さん、こんにちは、こんにちは、こんにちは、です。今日は、ある、検証をします。検証します。はい、ということでね、今回はね、あるね、検証します。まずね、最初にこちらをご覧ください。はい、聞き出して。じゃん。はい、こちら。カードすべてが強くなってしまっていると僕たちが思い込んでいる第3弾。第3弾ね、これ。ね、そして、お次にこちら。じゃん。はい、結構ね、強いカードが多いね、レジェンドレアが。多い、第2弾。第2弾。ね、そして、こちらが、じゃん。はい。めちゃくちゃ一生懸命集めた第1弾。ね、ちょっとね、弱くなったと僕は思ってます。ね、ちょっとね、今最近思ってるのがですね、ニセハナモーがワンパンされるんですよ。第3弾のカードと第2弾のカードに。で、第2弾のカードも第3弾にワンパンされるんですよ。そう。そう、あのね、逆立ちコノハと、パラワンがパッて出てくるのと、そう。大エンマの4000が強すぎるんですね。そう、なので、今回の継承は。ね。4パックあります。で、ね、1パック5枚入っているので、この4パック使ってデッキを組んでいこうと思うんです。ね。だから僕は第1弾だけ、で、第2弾だけ、第3弾だけで、僕たちの偏見なのかどうかを調べていきます。調べていきます。ね。これでね、真のね、どっちが強いパックかっていうのが分かります。どれが強い。まあね、組み方によってはね、一番1弾が強くなる時もあるけどね。うん。まあね、そこのとこは配慮してね、そうそう、やっていこうと思います。じゃあ、レッツーゴー。どれが一番強いの？最初にね、はい、第1弾4パック上げていこうと思います、はい、もうね、これレジェンドレアが出るだけで戦況変わっちゃうからね、レジェンドレア出てくれ。そしてね、第1弾の特徴としてはワンショットできるカードが多すぎるんですね。このね、第1弾のね、このワンショット性っていうのをね、活かしながら戦っていくと思います。リオック出たら強いよ、マジで。そう、リオックとか、あとね、あの瀬戸際の虫シグル、あれは欲しい。お、半妙、これ久しぶりに、ちょっとね、久しぶりに見た。平手から強いよ、いいよ、じゃん、茶葉よ、はい、強いカード来た。あんまり見ないでくださいね、バレちゃうで。ってほら、ミツローの壁。あー、スーパースーパー。じゃん、お、ミツロー、で、待て、一発組みたい。序盤から、これ、ミツローの壁はえぐい。これ、この3番、強すぎる、強すぎる。はい、じゃあ2パック目。ちょっと待って、負けるかもしれへんね、これ。強すぎるよね。第1弾、やばい。お父ちゃん、引きが強すぎるってやつが来た。穴欲しいの、まあね、まあね、これね、カマキね、さようだね、はい、さようめっちゃ、あ、これやばいって、じゃん、あ、うん、つまつまつまじゃん、ここに、じゃん、やばい、じゃん、おぉ、低コストです、はい、低コストスーパーレア、これはありがたい、やばい、じゃん、これリオック出てきたら、これさ、マジでやばいよ、リオック出てきたら負けるよ、お、負けん、おい、こいつくね、うん、強い、じゃん、平田からだ、おぉ、じゃん、ごめんなさい、飛び出す、これやばい、ね、これさ、かぶりまくったら終わりじゃない？確かに。じゃん、不滅の、これ強いよ。せーの、じゃん、ギラファーさー、ギラファ、これはね、もう戦況変えますね。俺だけ。絶対変える。これレジェンドレア役ですね。あ、これ最後レジェンドレア出るとありがたいけど、誰かな、ヘラクレス出たらもう僕負けたわ。いや、瀬戸際の虫が欲しい。鬼雲。もう、いいね。じゃん、コクガラの、お、低コストの強いやつ。強い。じゃん、カイコ、やばいやばい。じゃん、反撃でもいいよ。せーの、じゃん、うぅ、デスストーカーになる、やばい、はい、低コスデッキだ、これはやばい、ずるい、ちょうどいいですね、ちょうどいい、頑張ります。はい、次第2弾いきます。はい、さあ、もうこれね、カブトムシの甲冑引いたら強いからね、いてい、バカしかわし、え、どういうことこれ、ね、なんか順番バラバラじゃない、ありのゼミ、ダイヤそうだったよ、アリの収穫、エゾゼミ、アサギマダラ、
明日がでも、せーの、じゃん、終わったらす来たアトラス、これ終わった、これ角、角くし出しって技が次だね。その虫その虫にダメージがあったら終わった、強い。あ、待って、ニーニーごめん、無血の息吹引いちゃった。あ、終わったやん、じゃん、もう弱いやん、ニーニー。やばい。せーの、じゃん、はい、はい、強い。はい、強い。はい。これ多分、龍神出ると思う。はい、ということでね、もうね、第一弾がちょっと弱く見えてしまいました、今ので。あ、やばい。飛び出すがやばいよ。あ、まあ、飛び出すやばいよ。薩摩錦、枯葉バスター、オールディアザムシ、せーの、じゃん、原田はきり。はい、強い。はい、強い。ラスト1パック、開封無視人気第1弾、強いんちゃいます、インフレやん、だって強いカード2億おったら勝てた。アリの収穫、エゾゼミ、車割った、飛び出す、浜辺飛び出す、せーの、じゃん、プラチナコガネ、はい、はい、はい、次行きましょう。はい、もう僕負けててんの、これまあ交代交代で開けたけどいいかね。はい、強すぎる。はい、波言語です。はい、もう終わった。もう一段やばい。第一段やばい。はい、第一段やばい。はい、終わった。はい、強い。はい、よし、はい、やばい。はい、終わりました。はい、到着強い。もうね、はい、もう三段特有のね、もうね、装着が、そう、強すぎる。じゃん、はい、強い。はい、このメタリが強い。あの、同じクワガタでも、これがいるだけで違いますね。そう、差しハイアリー。はい、強い。ひんやりと入ってこれね、マイナスできますからね、はい、はい、強い、これ、死んでも名前、ね、ワンショットやワンショットや、強い、せーの、じゃん、はい、強い、これ倒されてもね、サバに行くんですよね、もうこれが三段の強さなんですよ ね、 すよね、特殊能力も試しが多すぎるんですよね、じゃあやん、はい、強い、弱道具、はい、強い、急にジャンプ、はい、強い、やばいやばいやばい、誰なんだ、はい、強い、せーの、ジャンプ、はい、強い、終わった、第三弾が近くだわ、これももう無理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 、これとこれが出たら負け、これくっつけたらレジェンドリアやん、ヤイヤマササリ、ギフチョウ、マダラバッタ、せーの、ジャン、虹色クワガタ、はい、強い、これしか出ないじゃん、やばいってこれ、はい、というわけでバトルしていこうと思います、します、いや、どうじゃん、ちょっとデッキ見てもらったんだけどさ、いかん、もう第3弾強すぎるわ、強すぎる、はい、はい、ということでね、よろしくお願いします、はい、僕がね、1段代表ミニです、僕対2段です、はい、ね、ちゃんとね、デッキを混ぜてね、まあね、ルールとしてはね、混ぜますよね、でカード、はい、はい、カードお願いします、デッキカットっていうんですね、このこと、まあ、別にこういう、ね、そういうまあね、やらなくてもいいんだけどね、まあ、イカ様がないようにということでね、で、手札は読みますね、はね、覚え方は、コン、チュー、虫、ジー、ラ、虫、ジー、よ、よ、はい、はい、よろしくお願いします、はい、強、お、手札が悪い、先行後攻、陰上し、あ、ここで、はい、じゃあ、口押しのタクソノに置いて、プラチナ効果に置いて、白金タックルで、はい、最悪ですね、はい、終わりです、はい、クロー、まあ、蜜蝋の壁置いちゃって、うん、え、まあね、飛び出す使えなくなったゴマダラカミキル置いちゃって終わりっす、1枚クローして、無血の息吹を見てケラを出して、穴を掘る、うん、うん、意味ない、じゃあ引っ掛く、ダメじゃん、なんで？ダメ？審判長なし、なんで？一度、技を言ったら変えていいんでしょうか、ダメだね、ダメだね、じゃあいいよ、穴を掘るで白金タックルで裏向けてください、はい、で、こいつは次、はい、終わりです、終わりです、はーい、トロン、その場に置いちゃおうかな、
にしてあげていきたいと思います。早くしてください。まあこういう時は落ち着こう。落ち着くことが大事。半身を出します。噛むでケラを破壊します。飛び足来い。来ないんですよね。はい、おいでーす。姉妹ドローして、これはね、いいですよ。手札の拠点足下がるのが置いて、紅生地にスイートルで破壊。これなんで破壊できたかというと2倍だからね、はい、で、白金立ってで、裏向けてください。終わり。あと4回攻撃すれば僕が勝ちます。使えるか。キアゲハ置いて、うん、やだ。クワバトとチョコミ青髪にして、鏡の息吹つけちゃって、やだ。朝までの飲酒時に発表します。取り出し来い。終わりです。ないと合わせて、おろ、どっちを出す。いや、今青出しても意味ないな。出して召喚どうしようかな。別にプラチナ小判いなくてもいいしな。とりあえず白金タックルで破壊で、手札戻して、釜斬撃で破壊ダブルで、チャンネルください。で、終わりです。5個しか殴られまくってね。勝てます、勝てます。5個しか殴られまくってね。これに雪揚げはぐらかしてる。強い強い。5つ終わりでそばに置いて、平たくわらく出します。挟みます。挟まれた。痛い痛い。終わり。終わりです。負ける気がしてしまいました。1枚ドローして、なんだこのカードは、強いぞ。まあいいや、挟んでおこう。出して、召喚。わーい、やばい。で、終わりです。あ、倒せないかな。どう、まあね、こっからね、ボコスか殴っていっちゃいましょうね。鬼雲出して、ギラハの攻撃は出して、ダブル攻撃で破壊です。やばいやばい。エースを倒した。終わりです。つまりドローして、強い、クワガタコンビ強いよ。第1弾の特徴、1使って、2使って、2使って、OK、2人と。こいつ破壊だ。全員で攻撃破壊。はい、で、終わりです。はい、勝てるんちゃう、これ。いけるんちゃう、いけるんちゃいます。なんか嫌な予感。なんかニーニーが笑ってます。やめて、やめて。もう遅くね。デストストーカー、デストストーカーじゃねえ、デストストーカー。切り刻む200で破壊できる。切り刻む200で破壊できる。破壊。飛び出せ。切り刻む200でプラスの頃に破壊。飛び出せ。ハサムで大釣りハムシ、ハムシで大釣り破壊。終わりです。形勢逆転だ。もう2の勝ち確じゃない。来たの。虫払いの煙幕を出して、エゴゼミカリファバットを召喚で、ちょっとそれってやめてもらって。いや、雰囲気頑張って作ったんですけど、そういうのやめてもらって。でどうします、お客様は。そしたら何デスストーカー一匹だけ破壊します。デスストーカーじゃなく、平田くわがた破壊だ。こいつ破壊。はい、あ、終わりですか。終わりです。雰囲気だけに始まらていいですか。そしたら負けだな、これ。タムで破壊、はい、あ、擬態弾で無理っす。なんで、それが攻撃できない、うん、あ、そうか、泣くでこいつしか攻撃できないから。そうです、今のカムってこいつに行ったってこと。そう。そしたら毒針で破壊。
バイバイ。バイバイ。で、切り刻めて破壊。最後は決まってる。で、決勝一撃一段の勝利。はい、ということでね、さっきね、第1弾が勝ったのでね、第1弾と VS 第3弾でやっていきまーす。さあ、もうマジでこれにかかってるからね、第1弾ワンチャン最強説よ。手札によりますね。手札によるけどね、はい。無事に、はい。1枚目。手札割るー。3枚目。4枚。先行ここ以上し、ここ。はい。そしてシャリアリを短修行。なんか怖いからな。パラポネラという。デスストーカーを置いて、三つ子の壁を置いて終わりです。しまいたろう。じゃあデスストーカーね、残しときてんじゃん。悩む。これなんだこれ悩む。まあいいや。どうやろうかな。金の肉を置いて、茶毒が幼虫、果汁。嫌な虫ばっかりでも終わり。多分勝てんぞこれは。で？8段アタック。終わり。終わり？一枚だろ。しかないんだよなあそこ。強いな。待って、いいもの考えちゃった。ヤンヤンマサソリを置いて、ヌンジョーカバーの召喚。クイアサルで破壊じゃなかった。終わり？終わりだ。はい、ドロー。で、うん。カイコ置いて。どうするんだカイコ置いて。破壊して。はい。1枚引かな。引くわ。はい。8段バトック。終わりです。終わり。1枚ドローして枝のアクション召喚して 1,2,3,4,5 5個溜まった。金鬼ナミゲングロー召喚。ダブル攻撃で破壊だ。終わりだ、うん、ここでエース投了になるのか。ニンニクそれロンだぜ。ロンだぜ。半身を置いて、平たくわらた召喚。鏡の息吹を聖夜蜜蜂につけて、八玉アタックで金鬼を破壊します。はい。で、挟むナミゲンゴロウを破壊します。はい。終わりです。一枚だろう。まあまあ大事なバランス取れるな。この蜜蝋の壁のおかげで。息吹の解放を置いて、メタリー、ギフチョウを置いて、破壊。ダブル攻撃で、うん、終わりですか。ダブル攻撃で終わり、終わり。終わり？終わり。ノコギリクワガタ出して。ノコギリクワガタじゃないよ。でっかいノコギリクワガタ出して。もうまずい赤い。はい。で、でっかいクワガタでギフチョウ破壊。で、終わり。一枚ドローして。勝てちゃうって。勝てちゃうって。待って、僕縄張りまだ4枚あるよ。女王蜂の2袋置いて、まだらわった。いっぱい虫出てくるな。3、OK、出せるわ。クワガタムシの甲冑、ベニツチカメムシ、とりあえず破壊。持ち悪いでしょ。はい。で、待って、デスストーカー毒切りなんとかで200与えて400で足りないから終わりだ。待って、あいついないと終わりやん。虫出てくんな。鬱陶しい虫。鬱陶しい人形。鬱陶しい虫出してあげるよ。似たもん同士頑張ろうぜ。やだ。700増えてる。1400です。1300だよ。1400だよ。あ、そっか。あれ、もう分かったから。
400、500、1100で足りません。どうすんの？噛みつぶす。やばい。終わり。じゃあ、ドロー。紅すずめを召喚。めんどくさいやつから破壊しようかしら。まあいいや、ヒアタクワガと破壊。終わり？そしたら、紅すずめで破壊。で、戻すじゃん。で、まだ俺3しか使ってないから、もう一度召喚して、待って虫が。すすめで破壊。うっ、ラーバリが全部。終わり？終わりです。やっぱ3段強すぎる。反逆の場合にそこにいて。シャーぶん殴りてー。かじるで紅すずめ破壊。無理です。1枚ドローして虫を召喚して、うん、これ全体で話すね。ダブル破壊。はい、終わり。終わりです。はい、勝ちました。もう勝ちましたって言ってるけど、もうほぼ勝ち確です。なんかつけてくるな、絶対。この出し方はやだよ。挟むで虫のクローラーで破壊します。終わり、はい、虫出てくんなよ。分かった。出てきてない。安心して。強っ。安心して。破壊。大魔のガヤリミー。これ虫出てこなかったら僕負けじゃない？終わりです。はい、ドロー。なんでくんねん。終わりです。1枚ドロー。そして虫を召喚。召喚？虫を召喚？虫を召喚して、飛び跳ねる破壊。弱毒バリー！あと1ターン持てば勝てた。あと1ターン持てば。コグアガタで噛んでたやん。あと一旦持てば、ほら、あと一旦持てばリネが八重山さんそりぶっ倒して同点、同点だったの。最強の段はやっぱり第3段でした。いや、ケケ待って、シャツの話があります。何？今回は手札がこうなっただけであり、僕が序盤からいい手札であったらもしかしたら勝てたかもしれません。じゃあもう最強なのはいい手札が出た時のデッキです。そうです。ということで、結果発表！イエーイ！今日買ったデッキを紹介します。いやね、今日買ったデッキっていうかね、まあね、1位が第3弾、第3弾、第2位が1弾、第3位が2弾。はい、ということで、意外の、意外の結果でね、でね、第3弾と第1弾ね、これね、うん、あの第3弾が勝ったって言ってるけど、うん、ほぼいい勝負だったね。いい勝負でした。ね、序盤でケッキーが手札悪かったら2に勝てたかもしれないし、うん、まあね、お互いね、あれはね、ちょっと手札が問題。そう、2が最後虫が出てこなくて負けたんで、あれそう、最後ね、あれはね、ちょっとね、悪かった。まあね、でもね、どっちにしろね、はい、結局のところ楽しいんですよ、虫新規ね。つまり、うん、検証結果は、手札が良くてカードがいいデッキが一番強い。一番強いね、つまりね、もう第一弾が、ね、一番弱いとかそういうわけじゃないんですよ。そう、だって第2弾に勝ったの、ボロ勝ちしちゃったもん。まあね、まあね、だからね、結局のところね、そういうところで考えるとやっぱり頭を使ってね、デッキを作るからね、楽しいです、虫人形はね。はい、ということでね、頭も良くないし、皆さんもぜひね、買って遊びましょう。遊んでみてください。じゃあ今日はここまで、最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録、高評価してください。では次の動画までワープしましょう。せーの、バタバタだドラゴンフライ。バイバーイ。チャンネル登録してね。チャンネル登録してね。チャンネル登録してね。結局のところ、これ全部合わせたら強いんじゃない？確かに。